ここまでご覧いただきありがとうございます。そんな方に朗報がございます。総額200万円あれば、自然を満喫できる別荘を手に入れられますよ。ゴルフ場も近いし、天然鮎、釣れますよ。水も豊富で美味しい。維持費なんて工夫次第で全然大丈夫、だと思う。個人投資家なら記憶紙やカット、けば、3日で資金調達できますよ。こうしてる間に、私の株仲間は、ソフバンと記憶紙屋で余裕で別荘資金稼ぎ出してました。別荘買っとけばいいのに、と思っています。結局、暴落に遭い、別荘どころじゃなくなる、だろうから、個人投資家の皆さん、株なんて、利確、できたら、さっさと動いて、別荘、買って、2拠点生活を始めましょうよ。何か始めるのに慎重になることが、一番のリスクやる気が 100% になるまで待っていたら、その時なんて来ませんよ。世の中には2種類の人間がいる。やりたいことをやっちゃう人とやらない人。ただ覚えておいてほしい。やりたいことをやっちゃう。人生の方が、間違いなく面白い。